うしたの、メリン。ぼーっとしちゃって。これは我が姫、失礼した。少し考え事をしていてね。考え事？姫と出会った時のことを思い出していたんだ。あ、家督を継ぎたくないって家出してた時のこと？うん、そうだよ。幼い頃から騎士になりたいと思っていたのに、僕は次期村長になることが決まっていた。その理不尽さに嫌気がさし、村を飛び出した時の話だ。メリンは昔からおてんばだったのね。いや、僕なんかおてんばのうちに入らないさ。僕が村を飛び出し、行くあてもなく放浪を続けて、そんな時だよ、狼に乗った本物のおてんばに出会ったのは。あたしのことかな。